と。ということで、始まったのでやろうか。さて、課題がね、そのフロートとずれるような気もするかもしれないけども、群衆というふうな、そういう項目を見たんだよね。それは、フロートは、まあ、ある意味で、自分たちが置かれている近代の人間関係みたいなものが以前とは随分違ったものとなっているっていうことを意識しながら、前見たように人々は、現代人は皆その心的なストレスにさらされているというふうな、そんな見方をした感じなんだね。そういうわけで、以前とどう違うか、以前の人間関係とどう違うかっていうふうなことは、いろんなその捉え方があるかもしれないけど、資本主義みたいなことで見ることもできるね。すべてが、ものが、自然も込みで商品となり、資源となり、というふうな形で、その商品を通じてしか、ものの関係が、人間にとって現れず、かつそのものを通して、その商品たるものを通してしか人間と人間の関係が、成立しないのかっていうふうな、そんな意味で、その資本主義っていう切り口もあるわけなんだね。そしてまあその資本主義みたいなことと、つながるかもしれないけども、以前はそのカツカツの人間みんな生きていくためのご飯そもそも食べられるか、その人類が供給する食料っていうのは人類全体に足りるのかみたいな議論も、19世紀まであったんだけども、すなわち、生産の方が、なんというの？主導して、消費に、なんていうかね、消費をコントロールするような意味で、その生産優位な関係があったかもしれないけども、とりわけ近代のアメリカとか考えた場合、それがちょっと逆転し始めていて、むしろ商品の消費が、あれを生産を規定し、意味付けるっていうふうな、ちょっとした逆転現象みたいなことが起きるんだね。それはいろんな目で、生産がその大量生産ともなり、かつしょしょその20世紀になっていくと、農業すらも工業化されて、化学肥料などが普及し、農薬も普及しみたいなことで、大量生産ね。人が食べていくのに、まあ、いわば、有り余るようなものが作られうるようになって、その中で何を売るかっていうふうな話になったときに、人々の消費欲をくすぐるようなものこそが、それが財産を生むものだっていうことが、今そうだよね。今そうだよね。広告業があれして、だっていらないものとかも 売られてると思うんだけども、決していらいるわけじゃない。宇宙旅行数千万とか、いらないって言えばいらないよね。しかし、そういうふうなものが商品となるっていうのが、いわゆるサービス業っていうことが、基軸となり、むしろ産業の花形ともなるっていうふうなことは、19世紀的な発想とはちょっと違うんですね。その意味で、物の意味、商品の意味自身も随分と折れ曲がって、20世紀には、何を売り込むか、何を人々の買いたいものとして、夢みたいなものと直結し、人々がそれを欲しいために、あくせく働くっていうふうに、物がね、しかも、なんて言うんだろうね、広告的に、まあ、いわばコントロールされた欲望の化身みたいなものとしての商品が、人の生活あるいは人生をも意味付け方向づけるっていうふうな、そういう消費関係、物関係、そしてそれによってその自分の一種の
ステータスみたいなものにもつながる。自分の自分たるその自覚とか自信みたいなこともそのものを通じて測られうる、示しうるっていうのは新しい形で出てきた20世紀的な昇級の関係なんだね。そのようなことをそのかなり初期のアメリカで描いたのがウェブレンという、生まれはノルウェーかもしれないけども、ウェブレンという人が勇敢階級という言葉を使うんでね、勇敢階級の理論みたいな名前の本があるからちょっと知っといて、その勇敢クラスっていうのは暇があると書くんだよね。長官勇敢じゃなくてね、勇敢階級。それはまさにその消費のために生きてるような連中で、大企業の経営者その他その関係者みたいなものとかを想定していいかもしれんけども、そういう、資産家みたいなものが、とりわけアメリカでは、しかも都市部では多量に生じてくると考えて、でその裾野みたいなことは相当程度まで広がって、日本でいう中産階級というよりも広い範囲でね、そのアメリカの中産階級というのはあるわけだけども、それがまあ言ってみれば、食べるものは何らことかかず、何に使おうかみたいな感じで、さまざまな消費を求め、それがまたその国富を富ませ、そしてそれがあれね、国力にも直結するようなことで、そのとりわけその消費中心型の経済構造みたいなものが、いち早くアメリカで始まるわけですね。さっき言った勇敢階級の理論っていうのは、アメリカの、とりわけニューヨークみたいなことが、雛形の話なのだ。そんなわけで、しかし、そういう国が全てってわけじゃなくて、そういう先進工業国と、そうじゃないものの格差は、ますますそれによって開く構造にもなってるわけだが、いずれにしろそういうふうなものが世に現れ、ある意味でそれが全世界の、欲望の頂点みたいな、あんな生活ができないものか、できるとすればっていうふうに、それを求めてそのいろんな国が、なんつうんだろうね、競い合うというのも変かもしれないけども、そういう同じ夢を見るようなことで、それが逆にまた自分たちのいわゆる劣等感みたいなことを刻印づけたりする、その人間のその心持ちが欲望とか消費っていうふうなことに、大きくその左右されながら、その人間が形成されていく時代が、フロイトがちょうど議論を始めた時期と言えるんだね。実はこの縦書きの本を持ってる人、その欲望っていう項目もあることをちょっと見といて。やゆよ。やぎょうってどこだっけ？は行、ま行の次だっけ？やゆよはもっとだっけ？出てこない。その、夢の次か、欲望。その欲望というふうなところのに、そのニーチェも出てくるが、フロイトも出てくることをちょっと見ておいて、その次にドゥルーズも出てくる。ジュール・ドゥルーズもある意味でその精神分析にタッチしてる思想家であるから、そのフロイトの議論とかを受けて、そのジュール・ドゥルーズの話もあったね。というわけで、その欲望っていうふうなことをが、まあ、大事な思想上のキーワードにもなってくるわけだけども、まあ、その群衆もね、その欲望みたいなことにいわば動かされている盲目的なものたちっていうふうな、そんなイメージをその読んでいて得たんじゃないかと思うわけですね。つまりその欲望的なコントロールでさまざまな形で雪崩打って、そのいろんな出来事を、色付けしていく。そういう人間の生き様がその欲望に準ずる大衆みたいな形で、動く時代が20世紀である。ってことは、それを先導するのはメディア的な
あるいはそういうメディア的テクノロジー、およびメディア的な、そのネットワークの会社ね、そんなふうなものだったりするような形で、以前の、武力で脅すような意味で、人々をコントロールするとは違うような意味での、あれがね、支配関係。支配というと、まずは、何か暴力的な目に見える棍棒みたいなことを考えがちだけども、そんなふうにすると見失うような支配関係が、表面化するような感じが今見てる時代の話なんでね、そのむしろ人々が喜んでそこに合流し従うような形で人々を動かすようなことが、それがそのさっき言ったメディア的な形で欲望に即してメディアで可能となっていくときに、それもミシェル・フーコーとかは支配っていうわけなんだ。支配っていう言葉で使うんでね。しかもそれも権力っていう言葉とつなげながらそういう言い方をするんでね。権力とか支配っていうのは、決して警察権力みたいなもんとして、その棍棒を振るうっていうふうな形よりももっと深刻に、もっと強力に、そういうような欲望を操るメカニズムが人々をある意味で生まれた時から染め上げてしまい、その商品生活、消費生活の中で生まれ育ち、そこにおいて自らを発見するっていう形でね、自分が商品を意味付けるっていうよりも、商品によって自分が意味付けられるっていうふうなことが、それが、大昔なかったわけだよ。アダム・スミスの時代にはそんなことはなかったですね。町工場で作ったそのピンとかが、頭があって尖ってるピンが人間意味付けるっていうことは ちょっとありえないわけだけども、そうじゃなくて今ならば、日本のバブルの時とかもね、その今では何にもならないフェラーリ、わかる車ね、4000万円とか、それで今買っとけば6000万円になるとか、そんなふうなものを、そのために16時間働きますみたいなことをやってた人がいるわけだけども、まあそういうね、その欲望、使用価値とはほぼ無関係な、フェラーリなんて故障もするだろうし、首都高で一体何キロで走ればいいのかってね、60キロかってね、そういうわけだから使用価値はあまりないかもしれないけども、しかしそれに命を懸けるっていうふうなことが現にありえたわけだ。今どうしてるか知らないけども。そういうことで、大衆の時代っていう風なものが、政治をも決するね。まさにそのヒトラーが出てくる、そのいきさつは、あれは、有権者は大衆なわけなんだ。こう言えばすぐ従う。不破雷動と言えば、まさにその通りで、単純なスローガンで、他のこと何も考えずにそのまま従うというのは今でも変わらないね。問題は全てここにあるっていうふうに一つの問題を指摘されて、しかもそれが自分のいつも抱いている植え付けられた反感みたいなものと一致した時には、それ以外の議論は全て書き消えてしまって、そこに合流するっていうふうなことが、それが1900年以降のメディア的な、メディア中心的なポリティックってことね。政治が全てメディア化し、メディアが先導する形で植え付け、導くっていう形で、消せられる。それが民主主義とほぼ同じ意味になっていくっていうのが、昔とは違う話なんですね。当初語られた意味での民主主義とはだいぶ変形した形で、その実践された民主主義というのでね。その大衆ってことが、おそらく最初に語られたような話が、それがその、あれ見ようか、群衆というのをあれした、誰だ？群衆見ようか。マス。群衆って項目見てみようね。一番、あれかもしれない。一番本来、
上げるべきかもしれないのは、オルテガイガセットの、あれ？オルテガとだけ書いておこうか。オルテガイガセットが全体の名前だけども、オルテガで探せると思うから、オルテガの大衆の反逆だっけ？スペイン人のオルテガかガセットが書いた、そういう著作があることを知っといて。そのオルテガっていう人がその大衆の反逆を書いたのは、1900年の、まあ、初頭っぽい時代なわけだけども、それはね、そのやはり、メディアがいかに、何て言うんだろうね、力を振るっているかってことと常に議論が並行して進んでいくのね。それまでなかったことかもしれないけど、18世紀の初めの辺から、いわゆる通信社みたいな、その国をまたいで、あれこれ、その情報を収集し、それを報道する一種の、そのネットワーク機関ができていく。系統としてはある意味でユダヤ人的な組織みたいなものとかと常に関係するのかもしれないけども、ユダヤ人はそういう国際的ネットワークみたいなことをもともと持ってたからね。だが、しかし同時に、そのイギリスみたいな、その至る所に自分たちの関係国を持つような、そういうようなものを、その一つのつながった全体を統括し、管理し、観察するっていうふうな、そんなふうなことがね、その人々に触れうるものとして、つまり軍事機密とかじゃなくて、人々の関心にもなる。それが19世紀の初めの辺からできてくる新聞とかと考えて、結構今と同じような話で、例えばアルゼンチンの炭鉱で落盤事故が起こって人が閉じ込められてどうしようみたいな話とかが話題になるじゃない、今でも。そんなようなトーンなんだね。それと同じような、そんな地球の裏側のことをみんな心配するような、そんな記事がその当時からあったわけなんだ。19世紀のおしまいあたりからね。で、かつ、世の中の大事なことがそこがっていうふうな意味で、今の新聞とかもある意味でそうなんだけども、大事なことの濃淡みたいなことをメディアが決める感じがあるんだね。本来もっと大事なことがあるかもしれん。しかし、緊急なのはその炭鉱労働者救出できるかどうかだって話にすり替えられるっていうのは非常に変な話であるわけだけども。そういうふうな意味で、世の大事なことを、大事にならざることを、人々が知らないうちにコントロールされうる時代にもなったってことなんだね。今でもそうだよね。NHK のニュースとか見て、なんか粗暴犯が、その、ね、時々いますみたいな、そんな形で、殺人事件で何件も起きてるわけだけども、あれ、不明者が何人出てるか、見当もつかないぐらい多いんだけども、その中の、なんか、一人の娘さんが殺されたかなんかの話が、世の唯一の、粗暴犯の事件であるかのような話になるよね。ってことは、様々な別の系統の暴力事件みたいなことを、殺人事件っていう話は、ほぼ、なきがごとき話として退いてしまうわけだけども、それは、今の、いわゆる社会面じゃなくて、政治の表舞台もそういうことね。その何が大事かっていうふうなことに関して議論の焦点が極めて、声が大きいものの話に、吸収されて、さまざまなそれ以外の部分が、むしろマイナスの方に、影の方に追いやられてしまう感じがあるね。語ろうとしてもそれがを語る経路がないっていうね。そういうような形で言論自身ね、今の話を新聞も込みにして大きな言論というとすれば、言論自身の質がちょっと違ってくるわけですね。しかも、丹念に読むものじゃなくって、まさにジャーナルな感じで、日々更新されて、これ知っとかなきゃ人間じゃねえって感じになってくるような、我が輩、そのニュース見ないんだけど、基本ニュース見なくて。それ時間費やすのはあれだから、海外ニュースだけ見るけども、
NHK とかはその1、2秒項目だけネットで見れば、これを報じたがってるのかってことが分かるからね。これを報じたがって、他のことを報じたがっていないのかってことが見えるから、それを知るだけで、なんとなく総務省の意向とかも透けて見えるので、まあ、ニュースに時間をかけることはしないわけですけども。しかし、多くの人はまさにニュースを見ていることが世に追いついていること、世の中分かっていることっていうふうな自己理解をしてしまいそうだよね。それは、いいような悪いような話なわけだ。みんな同じようなトーンで、これこそが世の中大事なこと、それは以外のことで大事なことはないっていうふうに思ってしまうような、そのトーンが群衆ってことなんだね。そう考えて群衆を見てみよう。中世の都市にって、縦書きかな？その縦書きの群衆を一緒に読んでほぐしてみようと思うんだけども、中世の都市、つまりさっきみたいなメディアとかがないような話、その支配体系も、その棍棒を使っていた時代っていうところでは、群衆はいなかった。人が少なかったのか、そうじゃない、たくさんいたんだが、しかし、中世での都市の住民になるには、原則として身元をはっきりさせなきゃならなかった。都市のルールを受け入れ、顔を持つ、オルテガ・イ・ガセットも、その顔がないっていうふうなことが群衆の特徴として挙げてるからね。しかし、それと逆に今の中世のその都市が機能するときには、誰であるかってことが問われた。変な話だけども、その今言ってる時代は、あんまりちゃんと人口とか数えてもなかったんだね。人口を数えるっていうふうな形で、人口と国力をつなげて理解するってことは、かなり後の方に始まると考えて、中世の末期というか後期に始まると考えて。それはある意味で、その人をね、単なる人数、人的資源っていうふうに見る話でもあるね。人口をちゃんとカウントしろよって感じもあるかもしれんけども、そうじゃなくて、人口っていう切り口でその国力とかを測るってことは同時に、誰にでも置き換える、顔のない人間っていうニュアンスもあるよね。何人増えたかって言った時は、誰が増えたかじゃなくて、何人増えたかが問われるわけだから。で、棒グラフかなんか書いて、このままで経済の規模とかっていうふうにするときは、やはり誰じゃなくて何人ってことだよね。そんな意味で、質とは、あるいは顔とかとは違ってみて、あれを、最初の数え方では、魂という、魂がいくつあるかみたいな数え方したらしいんだが、何人じゃなくてね、魂。いくつ魂が、いくつアニマがあるかってね。縦書きの群衆ってやつよ。さて、その続き言ってみようか。じゃあ、群衆っては何であるか。近代の都市には、農村の共同体を離脱した人たちが次々と流入してくる。この時初めて群衆が誕生したと書いてるね。ここをよく理解して。この話は、マルクスが語っている、資本論で語っているような、まあ見たけども、土地を追われて、地場産業を失って、羊とか飼う余地がなくなって、その都市に流れてきて、都市で賃金労働者になるしかない時代が始まるっていうことの意味で、この都市化のことを言ってるんだね。さっきの中世の都市っていう時はいろんな意味で、ちょっとそれとニュアンスが違うんだけども、今の段階の近代の都市っていうのは、まさにその労働者という形で、自分の労働時間を売り渡すことでしか生きていくことができない人間に変質したという意味での、労働者資本家関係に入るっていうことと、ほぼ同じことを言ってるんだね。だからさっき出だしで資本主義の話から始めたのは、そこにつながってるわけだけども、資本主義的生産様式、あるいはブルジョワ的資本、生産様式が始まるっていうことと、労働者の始まり、およびその大衆の群衆の始まりってことが、絶対落ち合う話であるっていうふうに考えて。
産業の転換というか、産業が今、前とは違う形になるということと、自然との向き合い方が変わる。それと同時に、その人間の意味付けも変わってくるっていうことが起こってる現場の話ね、その発端の話ね。で、もう一回確認すると、マルクスはそのような都市に流れ込む人間のことを、二重の意味でフライだって話をしたよね、前ね。フライとは英語で言うフリーなんだけども、二個意味があって、そういう地元的拘束を免れた自由っていうふうな意味と、いろんなその土地に縛り付けられる、その意味での封建的なところから抜けて自由になるっていう意味と、もう一個のフライはあれだったね。その資金とかも込みで何もない手ぶらって意味ね。すべてが欠けているカフェインフリーな感じでないって意味ね。その何も持たない、何も手に持たない、とりわけ資金持たない、自分の売るものといったら、自分の産業へのコミットといえば、自分の体一つで、その労働時間を、どっかの産業に投入するしかないってことね。で、そういう意味での、自由な群衆、都市の住民ってことね。次やろうか。都市に生きることは、農村の共同体にいた時みたいに身分に確定されて暮らす、そういう悪い意味で言えば、そんな風な身分のもとに組み敷かれるわけじゃなくなった。自由とは言えるんだけども、その自由のために支払ったものは、自分のその生き様が全て賃金の形でしか上がらないって話ね。次行くと、無名の匿名の人間、つまり、お前この賃金で働かないならば別のやつ雇うっていう感じで、無名なわけだ。縁故とか関係ないよね。安く働けば働くだけ、それだけ好まれるような無名の置き換え可能な誰かってことになるわけですね。と、その皮肉な意味での自由を意味することになった。このあたりを考えると、近代は自然観も産業観もテクノロジー観もみんな変貌した特別な折れ曲がりの時代というね。さてと、例えば19世紀のフランスには、つまりいわゆる共和国みたいなことが成立しつつある時代のフランスには、選挙人名簿もなかった。都市に誰が住んでいるのか、統治者さえつかんでいなかった。にゃ、今のフランスでは全ての国民が身分証明書の携帯を求められておる。持ってなくってうっかりすると、警察までご同行を求められたりすることがある。だが、19世紀に身分証明書のようなものを所持していたのは、一部の人々、家庭の使用人とか労働者だけであった。そのまさに、その大衆化したその時代と、メディアと政治の関係を論じたベアミンね。ベアミンがその政治が、その美学化してるっていう言い方で言うと誤解多いかもしれないけども、身体化するっていうことと、そのメディア的な操作の対象になるっていう意味ね。その意味で政治がメディア化してるっていうふうな、美学化してるってことを言った。で、まさにヒトラーが台頭する時代が、これじゃあもちろんやってくるっていうふうな、そんな議論を、そのやった人ね、ベアミン、も言っておる。探偵小説はこの群衆の渦巻く都市の中で初めて、誕生したんだと。シャーロック・ホームズとか、幽谷の、まあ、移動して、シャーロック・ホームズが成立するためには、みんな顔が知られている関係だと犯罪もないんだが。群衆に溶け込み、群衆に紛れて犯罪を行うっていうこと、見ず知らずの誰かがそこにいることが不思議じゃない時代に可能なんだね。みんな顔を知ってるっていう時、そういう横つながりのあるところで、シャーロック・ホームズ的な事件は起きないわけ。そういうわけで、その乗り合わせた乗客とか、いろんなその無関係な人たち、そのたまたま市場にいたその一群の人たちみたいなのは、無関係なんだが、しかし無関係な形で関係を持ってるわけね。
その中で起きる犯罪で、だからこそ捜査も必要、謎解きも必要っていうふうな、そういう意味でのそのクリミナルストーリーは、都市、しかも群衆に満ちた都市でこそ起きるって話なんですね。次行くんだが、この群衆の無名性は、でも当事者にとっては、ある意味非常に危険なものだったと言える。これはパリコミューンという暴動とされるものが、あちらから言えば暴動じゃなくて、権利の行使かもしれんが、まざまざと見せつけたことである。そのことを思い知らされたパリ当局は、その後都市の大改造をやってのけるんだが、どんなふうな仕方を持ってしたが、大衆の暴動を鎮圧しやすくしたのだが、そして戸籍簿とか写真や身体測定で個人の身元の確定技術を発達させた。その個人の個人たるっていうふうなことを、その他と違うっていうことを、表立って印打ち出すってことは、いいような話になってるね。今の時代考えても、俺様は他人とは違う、俺は俺であり、他人とは違う、無名の人間ではないっていうふうな、そういう意味で、自分たることを、表し出すってことは、そやされる話に属するかもしれないけども、今のお話見る限り、一旦無名化した人間が、その特定されるっていうことは、むしろ管理のもとに入るっていうニュアンスを持つわけだね。一定の支配のもとに、その落ち着き場所を見る。その管理の中でこそ自分たるものが保障されもし、確定されもするって話になってるわけじゃない。だから、農村的な意味での俺は俺って話と、都市的な意味での俺は俺っていうのは、ちょっとニュアンスが違ってくるね。まさにその裁判とかでも、生まれとかどこの誰っていう名前とかが、あるいは職業が、そのプロフェッションが大事となってくるわけだけども、というか、それによって固定されるわけだけども。そんなふうな形で、そのタグ付けられたような形で、そのタグを保障するものが国家だっていうふうな、そんな形での、その統治が、再度始まるわけだね。あらゆる人民をそのもとに包摂するってことは国家かもしれないけども、そのやり方が一周してちょっと別の形になってるってことでちょっと考えてみて。すべての人間が国民として束ねられている。再度束ねられていると。今度は名を持った特定されるものとしてね。まあ、その延長に、今のね、中国の顔認証とかがあるわけなんだろうね。すべて、国家が顔の、変装しても分かるような意味での、その顔を把握してるわけだよね。それで、多くの中国の人は、これで安心だって言っちゃうんだね。その犯罪も起きないだろうし、みたいなしね。だから手ぶらで出かけて、その顔認証されてるから店で買い物して、買い物ってお金払わなくても、後でクレジットカードで引き落とされて、その時にね、顔で、なんつうの、契約が成立し、支払い義務を負って、家に帰ってる時にはすでに、あれなんだね、あれというか、なんていうか、精算済んでる感じで、便利っていうふうに言っちゃうわけなのだ。まあ、便利であるんだけども、便利ですね。まあ、そういうわけで、その便利の意味が、そのまさにさっき言った消費主導型のその経済のシステム、それで世界が回転していくっていうふうな、そういう商品としてのものにあふれた場所としての都市の快適さということなんだね。だからそれが標準形となって、むしろ農村は、そういうところから溢れたものみたいな話で、多くのものがその都市へと流入したがるっていう話にまで、つながってるわけですね。
日本もなんとなくみんな首都圏に住みたかったりするっていうその心持ちと、無関係じゃないね。そういうわけで、その統治ということと支配ということはまた別の項目で、どっちかというと、秋学期の話として、ミシェル・フーコーとか見ていくことになるから、その時もう一回考えたいんだけども、いずれにしろ、こんなふうな、新たな仕組みの、実用化され、実行される時代が、パリとか、その大都市に即して始まったと書いてね。それで、並行して言うと、この時期に生まれた群衆心理みたいな言い方にも、統治者の恐怖が感じられて、いかに群衆心理、その危険の方に急に転がって、みんなが走り出すようなことを、制御できるかっていう問いにおいて、その群衆心理っていう言葉が、生まれもしたということで理解しようか。次行くんだけども、ル・ボンっていう名前は一応大事な人だから名前は覚えておいて。ごく早い時点で群衆をこの角度から分析したのがル・ボンの群衆論。今人が書いても同じこと書くだろうっていう感じのことを書いてるからね。流されやすいとかそういう 当たり前といえば当たり前かもしれないけども、どうしてそんなふうになるのか、何を求めて人々そんなふうに動くのか、それを何て言うんだ、その分析し、その考察した、時代を画する書物があるとしよう。確かに、でも今絶版なんだよね、これね。文庫があったけど。彼の群衆の心理学は1895ってことは、ちょうどあれだね。フロイトのヒステリー研究。最初の著作と同じ年にあたる。で、それはさっきのパリコミューンの記憶が生々しい時に出た本である。群衆の一人になった個人が、いかに暗示にかかりやすく、責任ある理性的な主体とは違う行動を示すかの、なんていうか、その淡々とした分析みたいなことが行われていると読んで。見ての通りね、暗示にかかりやすいっていうのは、その後のヒトラーだけじゃなくて、今のポピュリズムに関しても当然につながっていく話であるね。一面的にしか考えない。いや、実はね、さっきのちょっと資本主義の話をしたんだけども、資本主義のその始まった時期に属する、アダム・スミスは、決してね、なんか多くのその読んでない人間が誤解してるけども、決して利益を求めるっていうふうなことを推奨して、他人を踏みにじって 利益を求めるって話はしておらず、むしろ多面的に自分がやってることを他人から見ればどう見えるだろうかっていうことを人々は気にするし、しなきゃいかん。自分がいつも人を騙していたら結局は信用されなくなって、誰も自分と取引してくれないだろうっていうふうな、これを理性的っていうんだね。その公平な観察者の観点っていう言い方をしていて、自分を他者との関係において捉え直すっていうことが、それがあるべき経済人の、基本形なわけなんだ。そういうものの、お互いその信頼できる関係に身を置いている者同士の取引が安全でもあり、みんなを富ませるって話をしているのであって、抜け駆けのおすすめなんていうのは一行たりともしていないんだが、誤解に即して、誤解が誤解を呼んで、そのネコペディアとかは知らんが、いろんな噂話しか書いていないサイトとかで広がってるんですね。その新自由主義の根本がここにあるみたいな、読んでもない人間が言うわけなのだ。さて、そうじゃなくて、まさにその理性、今の意味で言う理性的、責任のある理性的な主体をアダム・スミスに求めてるわけなんだ。理性的ってことは、自分の欲望を欲望として外から見て、この欲望の解放ってことが人にはどう映るかってことを、推論することができるのが理性的ってことね。
そういう形でこそ資本主義というか資本の拡大はなされるべしっていう話が、アダム・スミス的な意味での、その資本主義への、まあ、期待なんだが、実際はさっきの逆の方で抜け駆けしかしないような方向に、事態は推移していくわけね。生き馬の目を抜くっていう言い方があるんだが、生き猫の目を抜いちゃいかんという話ね。そういうその資本主義と今の理性的ならざるその群衆っていうふうなことは、つまり経済人ってことはつながってるわけね。まあ普通に考えても分かると思うけども、自分たちが日々やってることがどんな意味で環境破壊へと寄与するか その地球の破滅へ寄与するかって。分かってるようで分かってないって言うべきか、理性的にみんな判断してないってことになるだろうね。やはりその見るべきものを見ないっていうことが今の言ってる群衆だとすれば、我々もやはり群衆たることを容易に免れるものじゃないって話ね。ということで次行こうか。ル・ボンを意図して、そのヒステリー研究もそういう時代の中で、生きることを強いられる女性とかの中で、その枠があってね、その中でそのこそ自分たる意味付けが外から、とりわけ経済関係の中で与えられる、その経済弱者たる女性にヒステリーが、まあ、言ってみればしわ寄せみたいに起こるって話で、そのヒステリーが一種の現代病というか近代病であるっていうふうなことを、念頭に置きつつ、そのね、解消みたいなことに努めるのがフロイトのヒステリー研究だったね。それがもう一回1895年だったわけだけども、今の引用はそのだいぶ後、前見た心理学入門よりもちょっと後の21年の話だから、ちょっと見てみよう。いや。フロイトは1921年の集団心理学と自我の分析ですね、ル・ボンが描いていたこの群衆の3つの性質について、3つってなんだっけ、コメントしている。それは匿名性による、そのアノニムっていう言い方があるね、名前がない、顔がないって話だよね。による責任性の欠如、伝染性、暗示されやすさ、責任感の欠如。責任というのは、自分が負うべき負債と、その、なんつうんだ、プラスとマイナスね、それを共に自分のものとして引き受けるって話ね。自分が行う行動が何をもたらすかを、そのやる方だけじゃなくて、それを受け止めるものも同じでもんでなきゃいけないっていう意味で、責任性ですね。それから、伝染性、容易にそれが感染するばかりか、おそらく爆発的に広まりもするっていうニュアンスね。それから、暗示されやすさ。その思考の前に、考える前に何かもう決まってしまう。思考をむしろ放棄する。そういう意味での暗示されやすさ。だが、しかし、これ、ル・ボンの時代では、群衆の特質と書いたけども、今の時代、フロイトの時代考えた場合、独特なことかというふうに問うのが、このフロイトの時代なわけね。すなわち、じゃがこれは群衆だけに特有なものではないと彼は言う。例えば原始的な社会では幼児、それから精神疾患の患者などでも見られる。その近代的な形で現れるそういう症状のその仕組みと、人間が他者と生きるときにそもそも持っているその構造を両面的に考えるんだね。フロイトは近代の特質を見失うわけじゃなくて、近代的なそのこの生き様を教えられていることにおける
その症状の現れのメカニズムを型へ問うわけだけども、そもそもにこれがその群衆の時代へと突入することのそもそもの素地として、人間が他者関係を持って生きる時に織り込んでいるそういう素地みたいなものも無視しないって意味で、原始的な社会にも共通の話として見出すと考えて。ってことは近代的な点がないって言ってるわけじゃないんだよね。近代的な特筆すべき、ことは語るべき、えぐり出すべきであり。しかし、もともと人が単独で生きているのではなく、他者と共に、しかも言葉に即して生きている限りに起きうる、その関係性をね、歴史的に考えているわけだ。細かい話は、人間が一人じゃなくて社会的に生きる、その踏み越えた時に何が起こったかは、前紹介したトーテムとタブーの中で、その歴史性に即して、人間の精神の歴史性に即して論じてると思うから、だからそれ難しい話なんで、今度にしよう。というか、秋学期にしようね。じゃあ、一応その続きを読むんだけども、精神疾患の患者などにも見られる。精神疾患は、あくまで現れてしまっている状態だけども、ちょっと聞いて、現代人誰しも、ほぼそういう精神疾患になりかねない瀬戸際にあるって感じね。みんなそういうふうなところで生きてて、一歩転んだら、精神疾患になりうるところで生きさせられているっていうニュアンスで考えておいて。その意味で、近代病というかね、現代病みたいなことでもある。Okay? で、一応続きを見ようか。群衆とは何であるか。群衆の中で人がル・ボンの言ったような特性を示すとしたらなぜなのか。同一の対象を自我理想として、そのために互いの自我で同一視し合う個人の集まり。これが、今の時代の、あるいは昔からつながってくる生き方の大事なポイントじゃなかろうかってね。狼の、なんつうんだ、装束をまとった村長みたいなものが、大事なリーダーとして承認され、そこのもとについていくってことは、自分もそうなりたいが、自分はそうなることができなかった。その意味で、その自分のなりたかった理想がそこにある。それだから我はそこに従うなりみたいな感じで、そういう理想も原始的な場面で考えうるね。であってこそ、その一つのシンボルが、皆を率いる、皆を皆であらしめる、その躊体となりうるわけかもしれない。だが、今の場合どうだ、その狼のシンボルというよりも、グッチとか、そんなもんだよね。そのシンボルが、皆が理想とするものが。強い狼のごとき長じゃなくって、グッチ持ってる人っていうのが、それが自我理想となるっていう話が、さっきの消費の時代における、その消費が人々の心性を意味づける。物の方によって人が意味付けられる、そういう時代に、やや特有な出来事とも言えるね。構造同じかもしれないけど、そのシンボルが違うわけなのだ。シンボルを保持する世論が、まさに消費の場面で、動いているとなれば、そうなるんですね。我が輩は180円ぐらいのシャツを中古で買うのが好きなんだ。使用価値で考えれば、相当な価値があるわけですね。そういうわけで、今のその、同一の対象を自我理想とするってことは、人を人として束ねる話でもあるんだが。だが、この人を人として束ねるっていう、この理想みたいなものが、例えばあれじゃん、日本の戦前、戦中考えたら、
どこそこのなんとかの軍人さんみたいなもんだったりするわけだよね。ヒトラーもその国のための理想で死んだそのある兵士のことを理想化して、ここに人々の同情というか同感みたいなことを求めて、麗しい式典を開いて、その戦没者のね、犠牲者をあれして理想形とするわけなんだね。それかだから、我が輩はあれ知らんけども、タレントとかほぼ一人も知らないんだけども、誰それがこれこれ知っているテレビジョンコマーシャルとか、一種の理想形を示すわけだよね。我が輩見ても誰か知らないから意味ないが、その多くの場合がそうなわけだ。信じられないことが時々起こるよね。あるタレントかなんかが広告を終わらせていたもので不正があった場合、信用していたのにとか、何を信用してたのか 理解できないけど、そのね、金がかかってるから信用したのかもしれんけども、まあ、全種類あれね、その理想みたいなものが、外から与えられ、かつその外からってことがメディア的にこそ唯一の、それが唯一の経路となって与えられるような、そういう自我理想なんだね。自我理想といっても、YouTuber とかで考えた場合、多数のものが支持するっていうことが、ほぼ全ての決定的なポイントだよね。何万人もフォローしてるからみたいなことが、からという根拠となって、立派なこれこれ、というふうになるわけで。それまさに数こそが全てを消するっていうのが、そこにおいてその理想が定まるっていうことが、この群衆大衆っていうことの彼らのポイントね。そのことをこの両者は暗示というふうに言ったわけなんでね。暗示と言ったわけなんで。わけで次行ってみようか。だから軍隊とか教会などの集団では、個人は自分のナルシシズム、あるいはナルシスムスの方向を向け変えて、指導者のもとに自分の自我理想を統一させると。21年ってことはわかるかな？その第一次世界大戦が終わった後ね。第一次世界大戦っていうふうな形で、多量に人々が動員された後の話を総括してるわけだ。ちょっと確認するけども、第一次世界大戦っていうのはね、戦争なんだけども、いわゆる軍人じゃなくて、徴兵な感じで、出兵したんだね。以前はその貴族みたいな人のみが、その表立って戦場に行く、平民は農業を続けるみたいなことだけども、まさにその消耗戦、その総力戦ってことで、国民も皆、それぞれの国民がそれぞれの国で、その兵士になったりする。つまり農民も兵士になったりするってわけだから、そういう形で新たに人々を束ねる必要があるわけですね。兵士ならざる者兵士として、兵士の理想に即したものに、まあ、居直す必要があるわけだけども。そういう時に、その今の話が言われてるわけね。自分の自我理想を統一させる。もうどうせ兵士としてその徴用されることは逃れられないとすれば、その中で生き様を探すときに、そのね、さっき言った、これこそが兵士の鏡みたいなものに、自分を同一化させることを余儀なくされるってことですね。さっき言った、管理している国家によって、逃れざる形で、徴兵された限りはね。この前、鹿児島に行って、その特攻基地を見に行ったんだけども、みんなその中で探さざるを得ないんだよね。自分の生き様をどうあるべきか、今の中で生きる理想みたいなものを求めるとすれば、こういう形で自分の存在の意味を、確定するしかないっていう形で。
当人の、思いの枠みたいなものが初めから定められてしまうということなわけまあ、そういうわけで、続きいこうか。今やってるのは178だね。つまり、人々は群衆として異質な存在になるのではない。ただ、現象的な心のプロセスを発揮しやすくなる。その波及する仕方も、もう枠付けられてしまっている。確かに、さっきの自我理想を求めるっていうことは、さっきの狼っぽい長の時代からあったかもしれないけども、その狼的な地位が自分自身が狼でありたい、その自分の例えば自分の親族が狼に殺されて狼にみんな震え上がってたんだが、その自分の親子を親族を殺した狼であれば、その狼ほど強ければとかっていうふうに、その自ら醸成した自我理想ってことがあったかもしれない。それ故にその長に従ったかもしれないけども、今のこの時代あるいは今の時代におけるそのような自我理想を求めるときには、大抵、まあ、タレントなわけだね。タレント的なものが指標となるわけだけども、それがなんか独力で自らを構築したというよりも、基本的にこう言っちゃなのかもしれないけども、その最も売れるものの雛形に即してプロデュースされたものだったりするわけね。基本的に商品として構築された何が人々の消費をかき立てるかっていう観点で、さっきの大衆の時代、有観海峡の時代の中でその構築された理想像、つまり資本主義的な消費のメカニズムの理想像であったりするほかないということが、これがその確認すべき点なわけだろうね。ということで、次行くんだけども、いや。そう、現象的な誰もが持っているところを、まあ、うまくゲベルスとか意図的にそれを、まあ、コントロールするわけだろうね。そういう形で、まさにプロパガンダって、プロパガンダっていうのは植え付けるって見たけども、そんなふうに植え付ける。何を理想とするかを植え付けて、それによって、まあ、一種の上積みを、その管理者たる、あれが、当人が得るわけね。さてと、次ね。だとすれば、群衆はいわば社会の成り立ち、社会の成り立ちを、最初の形で繰り返していることになると書いてるけども、もう一回ね、これ、社会っていうのはさっき言った、人が単独じゃなくて、複数人、一緒の同じ方向を向いて力を合わせてできるっていう、そのトーテムみたいな時代の、集結のことを社会っていうふうに言ってるわけね。そもそも一人じゃなくて、複数家族とかが、横並びでつながり、その広がりで、生きることを始めた、その当初の名前を社会って言ってんだね。それがいろんな形で拡大していって今に至るわけだけども、そこにはみんな同じ仕組みが含まれてんじゃないのかって話が、それがそのフロイトの見る歴史観でもある。もう一回言うと、フロイトはその歴史全体を貫く経路と、時代によって様々な面を持つ時代性みたいなことを両方クロスして考えてるわけね。その中でその原始からつながる話とその今の特有性、ヒステリーの時代みたいな今の時代とを両面的に捉えているという話。で、ルネ・ジラールの話が載ってるからちょっと休憩しようか。というか見といて。一応60分なんで。じゃあ、次ね。よいしょっと。ちょっと待って。10、あれ？ 20。
1でいいんだっけね。あれ？ 21 ね。うん。宮川君、堀井君、うん、これね、藤本君、はい、加谷君、藤本君、その録画見てる？前回の見てるかな？見てないか？じゃあ、素通りで。じゃあ、若狭君、はい、松井君、いないんだね、池田君、めどめな、じゃあ、久松君、富永君、田口君、はい、山崎さん、川口君、上岡君、小松君、広瀬君、横田君はおらず。で、小島君、はい、有馬さん、はい、松尾君、松尾さんおらずで、山下君、おらず。よし、じゃあ、フロントとのつながりもなんとなく、その、ポツポツ出てるから、これやってるんだけども、ルネジラールはちょっと前も、引かれてたね。ちょっとだけ、その、軽めにそこ済ませようかと思うから、一緒に見てって。この集団の心理の問題を、暴力という形で捉えたのが、そのフロイトの後の時代のルネ・ジラールだ。どうしても、もうちょっと現代でしたね。集団に働く心理的なメカニズムが考えられており、そこにはフロイトと通じるものがある。ジラールは、その現代人だけども歴史を調べて言う。例えばヨーロッパで黒死病、ペストがね、ペストが流行した時、群衆がユダヤ人を虐殺したという話がある。伝統的な制度が力を失っているときに、群衆の暴力は猛威を振るいやすい。そんな風な傾向を見出しているということだね。確かに、そのパリコミューンの話も、ある意味で何かそのような折れ曲がりがあった時代に属するとも言える。この人の説が、その、どこまで、なんていうの？その、うまく説明できるかちょっと各自考えて。我々が関心を持つような迫害が展開されるのは、通常の制度が衰弱し、群衆が容易に発生しやすい社会的な危機の時期である。いろんなその、あぶれもんとかだね。例えばその、大量の失業が起こるとか、そんなことも絡んで考えておいて。戦後とかもそうだよね。自然発生的な民衆の集合体である群衆は、衰弱した社会制度に代わって登場したり、これに決定的な圧力をかけることができるっていうか、あり得る。もう一回確認するけども、その戦後のワイマール時代にヒトラーが台頭するわけですね。しかも多くのにわか投票者。それまで投票権なかったけども、急遽投票権を与えられた一般の人たちが数多く投票するんだね。で、次行ってみようか。古い共同体での集団の暴力は文学や神話にいろんな形で残っておる。ジラールはそこに関心を持っていた。なるほどって感じね。一方、群衆とは実体のようなものではなく、みんなだと考えたのがさっき言ったオルテガイ・ガセットだ。スペイン人ね。スペインもいろいろと変動があってね。これ、フランコ政権が誕生するちょっと手前の時期のオルテガとか、じゃじゃスペインと考えて。まあ、ルボーンの話先にやってたから、ルボイルも後の人だから、この配置できてるけども、オルテガってちょっと大事な人だから、読めたら読んどいて。事故のうちに普遍的な類型を反復する。これが群衆だと。ギリシャ兵器に例えれば、現代は前見たコロスね。主役のいないコロスの時代だと。コロスを覚えてね、舞台の中央の役者であらしめる、外部、あるいはその随伴者みたいな意味で、いろんな役割を演じて、その距離感からして、その舞台上の主役の意味を、
裏付けて転換もしたりする、そういう、背景といえば背景なんだけども、その背景しかないってことね。主役がいない、主役はむしろ陰に隠れたメディアかもしれん、メディアの欲望かもしれんけども、いずれにしろその衆と従みたいな対比抜きで全てが殺す化している、大衆化してるって話で考えた方が、その意味でのさっきの不破雷同士、その理性なくかつ匿名で無責任なみんなっていうふうなのは、これら論者にみんな共通する話というね。そこに何か大事な、なんだ、転換を見てる。フロイトからすれば昔からそうだっていう話になるかに見えるけども、やはりそのフロイトもまた現代の特有性をあれしてるんだね。強調しはしてるわけだ。さっきの太古の時代の、村尾さんの話は、決して、だからその若い衆は分裂症になるんだってね、神経症になるんだって話にならないんだね。神経症にはならないわけだ、むしろ。自我理想に溶けて、自我理想自身に、まあ、いわば自分を重ねて、自分もいわば、それにあやかり、多さにあやかり、多さを通じてパワーを得て、どっちかというと、自分の安心を確立しもすると考えて。だが、ちょっと違うね。今の時代というか、フロイトの時代は、むしろその、理想との落差みたいなものの、劣等コンプレックスみたいなものが働いたりするよね。あるいは自分の欲望との差みたいなものの抑圧が機能したりするね。さまざまな意味で、その、現代の特有性があるので、ちょっと聞いて、そのオルテガはどっちかというとね、その今の時代はいかにまずいかってことを強く論じる人なんだね。今の時代がいかに危険なのかってことを論じてると考えて。分析して終わりじゃなくって、この時代はどこへと急転直下するんだろうかってことを心配してると考えて。現に、その、あれね、共産主義を排除するっていう意味で立ち上がった人々の大衆の心をつかんだフランコが、独裁政権に至るのがこのいわば直後なんだけども、場所を変えて言えばこのオルテガの後に、ナチスが台頭するわけね。そういう方、しかし、多分その流れで、トランプ大統領とかも込みにして語っていいような、そういう時代の大きな曲がり角が今、オルテガの自分の時代に始まっておるっていう感じで、危険を感じてんじゃないかって気がするね。にゃ。じゃあ、その大衆の反逆っていう題が出たからいいことにして、ちょっとそのみんなの話に関する、あれね、あれというか、ハイデガーの話は省略するから、だが、ハンナ・アーレントの、議論は、本来秋学期の予定なんだけども、秋学期の予習みたいな意味でちょっと続き見ておこうと思うから、179のね、真ん中あたりから見てくるかね。だからからね。そういうことで、ハイデガーの議論を受けたりして、みんなとは僕たち自身でもある。これさっき指摘した話ね。我々とて、その、こういうことを読んでるから、大衆から免れるかというと、そうでもない。日々、同じく 大衆として生きておる。ちょっとテレビ見ないからって言って、それで大衆から免れるって話じゃないわけで。そういうわけで行くんだけども、僕たちは現代の社会に生きる限り、相当程度まで、ハイデガーの言う人、普通の言うと言えばみんなとして生活しておる。
すなわち顔のないさっきの、中世中期の話と比べれば顔を求められない。しかし身分は当局によって保障されている顔のない誰かとして生きておる。この無名性、匿名性、この無名性と匿名性として群衆を描いたのが全体主義の起源という本を書いたハンナ・アーレントであると。ちょっと念のため確認するね。この横書き錯覚持ってると思うから、ハンナ・アーレントが載ってるってことは今確認して。110ページ。だが、この110ページのハンナ・アーレントは、一応、秋学期の、主題にしたい。もうすでに、いろいろとフロイトとかも込みでユダヤ人出てるけども、ハンナ・アーレント、ユダヤ人ね、110ページ、111ページ、あるということは知っておいて、今そこをたどらず、ただ年代だけ見た方がね、1906年、20世紀の初頭に生まれて、ハイデガーよりもちょっと前に死んでる。ハイデガーよりも若いけども、ハイデガーの前に、直前に死んでるんでね、アメリカで死んでいる。ドイツだけども、アメリカで死んでる人ね、それがハンナ・アーレント。じゃあ、それだけだから、本文は縦書きのところ行こう。その全体主義の起源、全体主義っていうのは、まあ、いわゆる全体主義なんだけども、ただ、全体主義と、あれが、大衆がどうつながるのかという観点で、ちょっと数秒考えてみて。全体主義ってことは、支配者が人々を縛り上げて、震え上がらせて、人々を強制するニュアンスがあるかもしれんけども、そうじゃないんだね。みんな好んでそこへとなだれちゃうっていう感じなのだ。みんな喜んで同じ方向にざっとその動くような話が、それが全体主義の大事な基本的構造だって話でつながると思うから、ちょっと次見てって。にゃ。ちょっと長めの話で次のページまでかかるからね。やろう。ハンナ・アーレントによれば、後期資本主義の現代社会の特徴は、階級社会が崩壊した後に登場した群衆であると。っていうか、自分たちの時代、およびとりわけ自分の今住んでるアメリカとかが、もともとアメリカはある意味で階級っていうところから始まらなかったけども、しかしさっき言ったみたいに、勇敢階級っていう、勇敢クラスっていうような言い方が、しばらく前にあったぐらいなわけだから、ある種の、なんつうの、そういう濃淡があったかもしれんが、それがすべて、その差異がすべて飲み込まれて、同じ一つの、壺の中に入れられてるっていうふうな感じが、それが今の社会、資本主義のありさまだったんだね。大衆社会と資本主義のつながりは今まで見てきた通りだけども、それがやはりその階級ないところの、むしろ人々を束ねる一種の指標となって、インデックスとなってるって話で、このね、資本主義が人々を束ねてるっていうふうに考えて。つまり商品関係。商品をいかにどう消費するか。それが自分の顔である。自分の顔が商品に、依存するって言ってんだ。みんな同じ顔なんだね。どれだけ立派な商品か、どれだけダメな商品かみたいな違いの、顔を争いになってるってことね。で、見るんだけども、この群衆はハイデガーの言う人みんなのようにアトム化する。これ一応ね、ハンナ・アーレントの用語と考えて、アトム化する。アトム化して社会の中で居場所を見失い、故郷喪失もハイデガーの言葉ね、の思いに駆られ、故郷喪失ってことは故郷を取り戻したいっていうふうなことでもあるよね。それでどこに向かってその故郷に帰ったというふうな気になるかって言ったらば、全体主義のプロパガンダのようなものを求めると。
新たな自分の帰属する先、そして、プロパガンダに、こここそが自分の属する場所っていうふうに、なびいちゃうんだね。なびく前に、その故郷喪失があり、アトム化するってことがあるわけなのだ。にゃんにゃん。そのアトム化だけど、ちょっと聞いて、その、なんとなくよく言われる個人というふうな、自立した個人みたいないい言葉でその個別性を語ることもあるんだけども、ハンナ・アーレントもハイデガーもあるいは他の人たちもそんな意味でのその個人みたいなことを決して褒め添えさないんだね。むしろその独立した個みたいなことは悪い意味での幻想であると考えるわけ。むしろ顔のない場面で求められる幻想だっていうふうなニュアンスで、その個人、以前は個人の個人性が失われていて、今こそ個を確立する時だみたいな話は、往々にして、さっきの全体主義に絡め取られやすいところに位置してんだね。その、じゃあ、兵士として名を上げたまえみたいな話になるわけであり、じゃあ、これ変えたまえってなるわけなのだ。その、個性といっても大抵商品だからね。その、奇抜な髪の色とかも商品だからね。その、なんていうんだ。誰かが、お金取って 加工してくれる商品ってことではあるわけだからね。そういうわけで、そういう商品争いをより助長する形で、その個性ってことを語るような話、そうじゃないことが求められてるけども、往々にしてそこに結局希釈してしまうような、そういう罠みたいな網の目が資本主義にあるわけですね。あらゆることが、その見えない形であられることが、その子供の夢みたいなものも、その商品の中で動く。その、よく知らんけども、何になりたいか、サッカー選手とか、ラグビー選手とか、宇宙飛行士とか、あるいはユーチューバーとかね。結局、その、常に人々が礼賛するようなものなのだよ。そのグリムのような言語学者になりたいとかっていうのは普通出てこないんだよね。そういうわけで、その今のお話ちょっと大事ね。アトム化するって言い方は決して個人というふうなプラスの意味じゃなくって、そのいわゆる人々が求めてる個人みたいなこと自身がこのアトム化でしかないんじゃないのっていうニュアンスでアトム化なんだね。バラバラでむしろ孤立させられて、その孤立してるがゆえに隙見せてる感じね。簡単に引っさらわれるような形になるわけだ。今の場合、その、なんつうんだ、戦地を一人歩いてる少女みたいなもんで、必ずや課されてしまうわけなんだよ。だからそのいい意味じゃなくってアトム。その個別性とか、その自我の確立とかっていうふうな、そんな話に惑わされる時間って意味で孤立化させられているっていうね。いやも応もなくそんなふうな孤立化させられた形でしか今自分たちは生きられない仕組みにはまっちゃってんじゃないのっていうのがハンナ・アーレントの出発点なんでね。そう考えてちょっと次見てみよう。そんなふうに孤立化し、しかも帰属先を失ってる故郷喪失の中において、全体主義的な、ここにこそ君の場所がありますというふうな話に、あるいは、その、この全体主義はヒトラーみたいな話でもいいし、その商品生活でもいいよ。同じ話ね。同じ一つの単一市場が動いて、それが全てを消するっていうふうな話で言えば、単一市場でも、その投資会社でもいいのだ。この全体主義ね。
人と同じように顔を持たず、他者と共有する世界を持たず、他者に対する関心も持たない、そんな意味でその自分の確立を求める、自我の確立みたいな幻想を求める、こういうバラバラなもののまとまりのことを全体主義っていうんだね。全体主義って、自覚的には自分そこに入ってないわけなのだ。全体主義に絡められちゃいましたっていうふうな自覚がないってことが大事なんだね。わかるかな？自分は自分でそこに大事なものを認めて、自分の一種の救いみたいなものすらそこに見出すかもしれん。自分の落ち着きどころをそこに見出すかもしれん。だが、そんなふうな頭化した者たちの、モザイクを遠くから見るのが全体主義っていう言葉っていうことなんですね。いや。というわけで、引用があるからちょっと次めくって。180ページの縦書き読むから、現代国家の社会保障によって、群衆の物質的な貧困ばかりはかなり緩和された。これね、国が管理して、その社会保障して、これはしかし同時に個々のものをアトム化する話でもあった。それでそこに安心を与えて、そうじゃないところへと誘導する話でもあるってことね。群衆はすでに共同の世界との関係を失ってしまっていて、この国家的な手当によって回復されるわけではなかったと書いてますね。社会保障いいじゃんって話で、考えちゃいかん。その社会保障はある意味で、その健全な労働者として、さっき言った大きなメカニズムの中で生きていく。しかもそこで長生きして生産に寄与し、消費に寄与し、そこをその保持し再生産するっていうことの一種の仕組みなわけなのだ。その社会保障制度がね。意地悪く見ればそういう話なのだ。以前は前言ったように、そのマルクスのような時代は20歳未満で労働者死んじゃうようなことがあったかもしれんけども、ある意味それは損失なんだよね。その同じものが同時に消費者として商品を買い続けるっていうふうなことが大きなパイの全体が膨らむわけだから、その労働者が同時に消費者として長く生きながられて消費を続けるっていうふうなことを、そのグッチかなんかを買いたがって日々骨身削るっていうふうなことが、それがね、そのある意味で国家が求める方向でもあったってことなんでね。その生きながらえて消費および生産に寄与するっていうことが、今見てる意味での、群衆に求められてる役割なんだね。見てみようか。共同の世界を失った群衆の中の個人は、一切の不安や心配の源泉を失った。その消費してそこでつつがなく生きていることにおいて、その満足を得る、この満足を脅かす不安が入ってくる余地がない、という意味で、これこそが自分の充実した人生とすら思うってことなんだね。自分ほど、まさにこれがそのリア充と言われる話でもあるわけ。リア充ってのはそういう意味での大衆なんだよね。憂いなし、三数し、憂いがないってこと自身が非常に憂うべきことだっていうふうにハンナ・アーレンって言ってるわけね。まさにその憂いってことがハイデガーのテーマでもあり、不安ってことがハイデガーのテーマだったんだけども、これでいいのかっていうふうな、この今ある自己肯定の現状自身を脅かすような外から襲ってくる自らなる声っていうのが、それが不安なんだね。この中に不安があるってことを確認して、項目の中に確か不安があるんですね。なかったっけ？
なかった。不安なかった。気分があったんでね。気分という中に不安の話があるから、その気分があることを見といて。相手が考える気分の中の一番大事なやつが不安なんだけども。ハイデガーは、その意味では、大衆的なその場面から、それるような契機を求めているってことね。で、その弟子であるハンナ・アーレントが、この話するのは、やはり、その絡め取られてしまった不安なき、つつがなきありさまからの何らかの離脱みたいなことが、それが同時に全体主義からの離反なわけだから、その意味で続きがあるわけだね。で、続きを思うかってんだ。にゃ。にゃじゃなくて、180。ハンナ・アーレントは、ハイデガーの存在論的な分析、その人と人ならざるっていうそのあり方を受け継ぎながら、こんなふうに考えた。全体主義の運動は世界に対する関心を失ったこの現代社会の群衆を組織する試みであると。そのまさにヒトラーとかがやったことはそういう、運動であったってことね。逆に言えば、そんなふうに全体主義に絡めるために人々を孤立化させたとも言えるかもしれん。だが、これね、その表面的には、表面的には、その全体主義、フランコ悪し、そのヒトラー悪しみたいな話に収束するかに見えるじゃない？違うんだ。さっき言った資本主義の話からやってるってことは、資本主義の国たるアメリカもね、この全体主義的なこの動向から免れてるかっていう問いがあるんですね。これをよく理解して。なんとなくヒトラーとかあるいは社会主義のソビエト連邦とかを、退けて、返すあれで、そうじゃない国としてアメリカを褒めさらしてるかというと、多くの人はそう誤読するんだけども違うんですね。そう考えちゃいかんと考えて。むしろアメリカの世話になってる人だからアメリカのことを悪く言わないんだけども、しかしそのヒトラーに対する同じ批判がアメリカの生活においても同じく当てはまるっていうことを読み取ることができるはずなので。簡単に言うと、その社会主義対資本主義みたいな、それで社会主義わろし、全体主義だからわろし、自由主義万歳って話は、はっきり言って小学生的な理解ね。そんなことをハンナ・アーレントがその主張してると考えるのは、あまりにその見損なった読み方だわけだ。そういうわけで、ちょっとこの、さっきの全体主義の起源及び、あれ？そうだ、ここじゃないけども、もう一個大事な本で、人間の条件っていう本があり、それに関しても、あれ、秋学期にやるので、ちょっと待ってて。で、一応次読むんだけども。そして全体主義は、第二次世界大戦で収束したわけではない。あるいはソビエト崩壊で収束したわけじゃない。現代の社会の主役がこうした群衆である限り、アメリカでもね、どこにでも発生しうるというふうに、ハンナ・アーレントは考えておる。この群衆の無秩序から抜け出すためにも、他者と共に共同の世界を構築すること、他者と自己に配慮すること、この辺の言葉は、ハイデガーの言葉としといて、共同の世界、ミットダーザインとか、他者と自己に配慮すること、フィアゾルゲね、が大事であるっていうふうなことを書いてますね。この著者、これ書いてる著者は、ハイデガーを批判すること多く、ハイデガーとハンナ・アーレントの溝みたいなことを主張することが多いけども、今の文脈は、ハイデガーとハンナ・アーレント、弟子のハンナ・アーレントが共闘してる感じの話になってるね。そう読んでいいと思う。
さて、そういうわけで、その、もう一回、その今の最後のところだけもう一回読んでて、群衆のここに留まるのがいい話じゃないってことは、なんとなく読み取れるよね。で、どうするかってことが、まあ、示されてるわけだけども、この主張は、前からその、折に触れて挙げている、現代の日本の斎藤幸平の議論と大体重なるんだよね。斎藤幸平のその資本論をその読み替えるっていう話は、だってこの今の最後の1文1、2文に、まあ、重なると思うね。つまりその読み方は、そのマルクス自身が何か社会主義の陣営みたいなものに属して、全体主義のその議論をの肥やしとなってるっていう見方を退けて、そんな話じゃない。マルクスが言ってることはそんな話ではなかった。全体主義化する方向とは違うものをマルクスが求めてるっていう主張が斎藤幸平ね。で、最後読んでおしまいにしようか。だが群衆をいつも人のような否定的なものとして考えちゃいけない。群衆であることで、個人では考えられなかったようなダイナミズムを生み出すことがある。これまでも集団と個のレベルの違いは言われていた。例えば集団であることで個人では実現できないものを成し遂げられる。でも現代の革命ではそういう閉じた集団ではなく、変動し膨れ上がる群衆が我々として一つの自分を形作り、新しい発展を遂げる場合がある。このことに注目するべきである。トロツキーってのは大事な人だから、一応名前だけ覚えておいて。その、いわゆるソビエト連邦は、そのレーニンの指導のもと形成されるが、いわゆるロシア革命がどう転ぶか、どちらの方向に行くかって時に、いろんな方向があり得たんだね。で、実現されなかった一つの方向がトロツキーの話なわけだ。レーニンじゃない、レーニンとは全く違う方向に行くトロツキーね。トロツキーはロシア革命史でこういう集団の力を描いたのだが、まだこのトロツキズムと言われたりするこの集団的な経験の重要性は、まだまだ哲学の分野ではよく考えられていない、掘るべき分野なのかって書いてるね。その、おっとっと。一人じゃできないことを複数でっていうのは、よくその西洋の現代の人類学者とかが主張する話だね。その人口規模が増えてこそ何か大きなブレイクスルーがある。そのために例えば自分たち西洋人みたいな宗教があってこそだとか、そんないろんな自分たちを肯定する話として、そんなその集団性の重要性を論じるような嫌いもあるわけだけども、まあ、そういうその、画で飲水的な議論はちょっと差し置きながら、今の話はちょっとマークというか理解しておいて、そのあれね、個と集団っていうのを単なるその埋没するその人々を飲み込んで暗闇に閉じ込める、そういう、なんつうんだ、罠みたいに見ない意味での、みんなってことがね、どこでどんなふうに言えるのか、人々をその向き合わせて顔で荒らしめるような意味での、そういう集合性、その集団の理性とか集合知とか、いろんな形で最近言われてるものかもしれないけども、それが、ちょっとね、大事な点は、この資本主義主導で、資本主義に益するものをサイエンスというふうに名付ける、その中で、いかにして語り得るかということね。なんかその、環境破壊とかも、何か集団で頭を縛れば、必ずや、いつか突破できるから、だから、その今のままでいいんだみたいな話ね。煮詰まれば煮詰まるだけ突破口も見出すみたいな、横島な議論の方に 流れやすいからね。だから、その集合知、集団知みたいなことを、その、すべてを、なんつうの、ご破算にして、
議論するのはいいんだけども、今のテクノロジーとかサイエンスみたいなことを全肯定しながら、その意味での知を求めるっていう話になると、非常に危険なんだね。で、そういう話としておしまいにしようか。じゃあ、オンラインもおしまい。